大国が敗れた理由を探るレビュー、始まるよ。さて、今回はワールドカップ欧州予選ドイツ VS 北マケドニアの試合のレビューです。冒頭の通り、ドイツが負けました。FIFA ランクで見れば13位と65位の対決。ワールドカップで勝った韓国が38位。日本が27位ですから相当なジャイアントキリングとなりましたね。この順位はあくまで一つの基準でしかないですが、アジア勢に負けるよりヤバい敗戦と考えると相当です。じゃあ、なんでこんなことになったのかっていうのを試合の流れから見ていきたいと思います。まずスタメンがこちら。ドイツは大体見たことがある選手。なんだけど北マケドニアの選手がマジで誰一人わからない。これに関しては私の勉強不足もあると思うんだけど、そもそも4大リーグなどで有名な選手も少ないんだと思う。なのでどうしてもドイツ中心で試合を見ていくことになりますので、ご了承ください。で、ドイツなんだけど直近に試合と人と形を変えてきました。過去に試合のスタメンがこれ。クロスターマンとゴセンスのところが変わって、それによって最終ラインの並びも変更。また、布陣も4-1-2-3から4-2-3-1に変更しました。で、なんで変えたかというとまずは保持の部分。直近に試合は相手が4バックだったのでこんな感じ。最近流行りのリアプール式でボールを奪っていました。で、北マケドニアに対してはそれを変えて前線4枚でビルドアップ隊に強く当たることにしました。で、この保持は成功。ドイツは試合を通じて70の保持率を記録することになります。で、じゃあ保持の形はどうだったのっていうとこんな感じ。可変式の3-1-3-3です。ゴセンスが高い位置に上がり大外。残った最終ラインの選手が3バックを形成。右はサネが大外に張る形。まあこれも流行りやつです。ちなみに直近に試合ではこんな感じで可変してやっぱり3-1-3-3の形でした。違いとしては大外に上がったサイドバックの選手。クロスターマンは運動量やフィジカルが自慢の選手。難なくサイドバック役をこなしますが、ドリブルで質的優位って役割はあまり得意とはしません。所属クラブのライプツヒでもセンターバックとサイドバックのハーフのような使われ方です。対してゴセンスはもう少し攻撃的な左利きの選手。所属のアタランタで乳母を務めており、豊富な運動量と大外でのドリブルを武器にして活躍をしています。レイブ監督は相手が引いて守ってくることを考慮して、より大外で違いを作れる選手を選んだということです。聴覚下に対する選手選考として、正しい判断と言えるでしょう。実際にドリブルからクロスを上げる仕事を何度かこなしていましたし。で、試合に話を戻すと大外の質の向上も含め、崩しで5バック対6トップのような形で数的優位を作り、何度も決定機を迎えます。3-1-3-3 対5-1-2-2なので、2トップに3バックで数的優位。安全なビルドアップにも成功。こんな感じで、誰がどう見ても最初は保持も非保持も優位に進めたドイツペースでした。それが変わったのが北マケドニアの非保持変更から、2トップを縦並びに。インサイドハーフも積極的に前に出て、相手の3-1ビルドアップに1トップ3シャドウのような形で噛み合わせます。これにドイツのビルドアップ隊は一苦労。何度か組み立てで奪われる機会が起きます。が、そこは歴戦の選手たち。センターハーフ役の選手を一人増やしたり、広がった北マケドニアのインサイドハーフセンターハーフ間を真受けで使ったりしてプレスの回避を狙います。で、ここで終わらなかった北マケドニア。今度は5-2-3風の守備を行います。バイタルにいる人間を増やしたことで守備を固めます。前3枚はドイツのインサイドバックとセンターハーフをマーク。違うタイプの非保持の仕方を披露します。また、ドイツが2センターハーフの場合に再び前線が横並びの5-1-2-2を使用することも、センターハーフからの配球を妨害します。インサイドバックにボールが出たら中盤がバイタルを切りながらプレス。また、ドイツのセンターハーフが2人になると前線の枚数は5枚に。となると、5バックと噛み合う形となり、崩しにおいてあと一歩届かない状況も出てきます。こんな感じで3つの非保持を使い分けながら、北マケドニアはドイツに抗います。で、うまく守備ができたのでカウンターの機会が増え、そのうち一つが前半終了間際にゴールに突き刺さります。ちなみにこの得点、
サネの守備意識の低さが大きな影響を与えました。ラストパスを出されたこのエリア、サネが戻ってきてもう少し強くプレッシャーをかければ結果は変わっていたかもしれません。ロングカウンターなんだから戻ってこれなくてもしょうがないでしょ。って思うかもしれません。が、カウンターを受ける前の状況がこれ。で、ラストパスを出される直前の状況がこれ。サネはカウンター前ではハフェルツより自陣側にいて、カウンター完遂直前ではハフェルツより戻っていません。おまけにハフェルツは相手にロングボールを蹴らせたプレス、つまり前にベクトルを向けた守備をしてからここまで戻っています。サネの位置はカメラで映っていないため、正確な場所はわかりません。ですが少なくとも、カウンターを防ぐために必死に戻らず、そのスペースを使われたのは事実。前残りカウンター用である程度守備免除されてる可能性もありましたが、後半から低い位置で守備をする彼の姿が見られました。なんで守備してないねん失点しちゃったやんけって怒られた可能性大です。守備免除されてるなら、後半にあそこまで下がった位置にいさせませんからね。まあ前半はそれを許容して、後半はやっぱ守備してって監督がプラン変更した可能性もありますが、何にせよ彼がいたエリアから得点を許したのは事実。まさかの北マケドニアのリードで前半を折り返します。で、追いつかなくてはいけない後半。ドイツは保持でちょっとした修正を行います。それがハフェルツとギュンドアンの大外への移動。これで困るのは北アルメリアのインサイドハーフの選手。彼らについていけば、ファイブバックの前が空きます。ついていかなければ圧倒的な足元を持つ彼らが、自由に動くことを許すことになります。実際右サイドでは、ついていって空いたスペースにジェンがドリブルして侵入。左ではついていかずにハフェルツが自由に振る舞ってチャンスになっていました。前半も似たような動きはしていましたが、動くスペースはあくまでペナルティエリアの幅ぐらいまで。タッチラインに近い位置まで動くことで、相手のインサイドバック、インサイドハーフに悩ましい行動となりました。さて、攻勢となったドイツ代表。選手交代を行ってさらに攻撃的に振る舞います。その布陣がこちら。ハフェルツ、ゴセンスに変わっているなぁ、ユネスを投入。残念ながらこの選手交代、全く効果的ではありませんでした。まずはエルナー。この人の投入自体は問題ありません。ファイブバックの攻略の定石、インサイドバックの前後を狙うってものがありますが、何度もインサイドバックの裏を狙っていました。フィニッシャーを増やしたかったって理由もあるのでしょうし、十分理解できる交代です。問題は変えた選手。ハフェルツがいなくなったことで、大外に流れる選手がゴレツカに。残念ながら彼はこの位置から違いを作る人ではありません。トランジションや、フィジカル、フィニッシュの動きで違いを生む選手です。チャンスメーカーではありません。なのに純粋なトップ下であるハフェルツと同じ動きをさせてしまい、右サイドの崩しはランクダウン。続いて左。大外ドリブラー役にユネスが入りました。彼はバイタルでマウケ役を多く担う選手です。以前私が出したフランクフルトの動画を見た人ならご存知かと思いますが、トップ下役をやらせた方が彼の特徴は生きてくるでしょう。と、まあこんな感じで選手の特徴と役割が合わない交代を行ってしまいます。まあ、追いついたんだけどねドイツ。ユネスのカットインで空いたスペースにエルナーが受けて、サイドチェンジ。ゴレツカがマウケを行い、スルーパスでサネがペナルティエリア奥に入り込んで切り返したところを倒されて PK 獲得。まあそのプレイ自体は素晴らしかったんだけど、例えば同じメンツでもこんな感じじゃダメだった。左の大外はニャブリ。2トップはエルナー、ゴレツカ。インサイドハーフ役はギュンドアン、ユネスってやってあげれば、もっと役割と選手の特徴が噛み合ったと思うんだよね。ニャブリは右利きでマウケが得意な選手だけど、大外でのドリブルもできる選手。バイエルンでもそんな感じで使われてるから、問題ないでしょう。他の選手もこの形で使えば所属チームと同じポジション、役割を遂行できる。今回みたいにやりづらそうにプレイすることはないわずです。いやそれでも同点以降も攻め立てたし、エルナーの逆に外す方が難しいよって決定機も作れたけどさ、こう、もやもやするというか、森安さんに感じたそれと同じものがあったというか。
レイブ監督はスタメンで矛盾がなかったからまだマシな方なんだけどさ。で、前述した決定機もありつつ試合は進み、ニャブリが大外に流れる役をやったりして修正するも、モヤモヤする試合を最後は北マケドニアがカウンターで締め。ちなみ、この時もサネが守備に戻ればいいのにってところから失点しております。カウンター返しみたいな状況だったから今回ばかりは彼のせいにするのは酷だけどね。それでも2失点とも彼が守備に精力的だったらって言いたくなるところからだったので、どうしてもチクリと言いたくなってしまいますね。そんな感じで試合は終了。失点後の交代で、トップ下型であろうムシアラを大外ドリブラーにする、という天丼ボケも忘れなかったレイブ監督。ドイツのシュート数は11。枠内は2つのみ。7割保持していたと考えると、多くのシュートを打てたとは言えないでしょう。もちろんシュートが多ければいいってわけではありませんし、北マケドニアの3種類の非保持が素晴らしかったのもありましたが、試合途中の3つの非保持による修正の北マケドニア、トンチンカンな交代を行い、自ら得点を遠ざけたドイツ、大雑把に言えばそこが勝負の分かれ目だったなと思いましたとさ。こんな感じで、今回はここまでです。またこんな感じで日本とドイツの代表戦レビュー等を行いますので気にしていただけると嬉しいです。ではまた。